すごいな。普通にテントなくてもいけるんだね。いける。いや実際夜が心配だけど。はいはい。慣れとるからそうでもないかもしれない。いやー、これ絶対美味しいでしょう。ではいただきます。自分で振って。うまっ。しっかり中まで焼けてるね。焼けてた。うん。お裾分けでした。ありがとうございます。トロップイン。せーの。本来キャンプはのんびりするもんだからね。そうや。結構軽いな。軽い。まあちょうどいいんじゃないですか。せーの。松ぼっくりで点火していきます。松ぼっくりは燃えるね。自然の燃料や。
寒くなってきたので今日はもう寝ます。じゃあおやすみなさい。おやすみ。